皆さんこんにちは。本日は東洋大学の大学院進学相談会にお越しいただきまして誠にありがとうございます。私は東洋大学の日本文学文化専攻博士前期課程2年の佐々木由里と申します。小さい頃からとても読書が好きでした。で、よくこう家族でこう神保町に行ってこう一冊本をプレゼントしてもらうっていうのがこう家族の恒例イベント で、そのせいかちょっとわからないんですけども、なかなかこう皆さんがもう当たり前のように何度も行かれているディズニーランドに中学生ぐらいまで行ったことがなかったんですね。で、そうしたことでこうずっとなんか不満に思っていた時期もあったんですけども、やっぱりこうそうしたことが積み重ねてこう今につながったのかなとなんとなく思っています。本日はすみません拙いお話ですけれども、どうぞよろしくお願いいたします。皆さんはじめまして、キヨシシと申します。中国の湖南省から参りました。現在は、経済研究会1年生です。で、私の趣味は料理を作ることと美味しいものを食べることです。特に最近はどんどん寒くなって自分で作った料理を食べるのがすごく楽しんでいます。で、今日は初めて100人以上の前に話すことになってすごく私の人生の初めてです。すごく緊張しています。どうぞよろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。私は劉益長と申します。中国の四川省から来ました。今のはですね、経営学研究科マーケティング専攻に所属しています。中国では大学で日本語を2年間を専攻し、そして3年生の時は神戸の大学の経営学部に転入しました。そして4年生の時は急にマーケティングという分野で興味がすごく大きいで、そういうところでもっと、自分のレベルアップを目指して、だからここに入学しました。興味はです、興味はカメラです。よく一人で景色を撮りに行きます。はい、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。高政博光と申します。国際地域学研究科国際地域学専攻博士前期課程2年です。で、私は東洋大学の JICA ボランティア入試という入試制度を使って、この本学に入りました。この今年の3月までは、青年海外協力隊としてバングラデシュという国に派遣されていました。向こうでもウェブを通して1年間、授業単位を取って今年1年間キャンパスの方で学んで修士論文を書いて卒業する予定です。私もあまり話すのがうまい方ではないんですけど、皆さんどうぞよろしくお願いいたします。高松さん、バングラデシュは何語で？バングラデシュは、ベンガル語という言語を使って私も生活していました。ちょっとベンガル語喋ってもらっていいですか？はい、環境教育と職種で言ってたので、その子供たちに環境教育をするときに言っていた文言を言います。モエラとエクシャテファライディレーシュドモエラ、キントモエラと、アラダダコレタカホレ。これは何て言ってるかというと、ゴミっていうのは一緒にするとただのゴミだけど、ゴミは分けると価値が出るんだよっていうことを子供に言って、分別を促進するようなそういう啓発活動を行っていました。はい、ありがとうございます。ユウさん、神戸にいたということなんですけれども、関西弁喋れるんですか？はい、少しですね。関西弁はなんかあかんとか、なんでやねとか、これぐらいしかないです。マーケティングですと、英語で勉強したりとかもするんですけど、英語はどうです？少し、ちょっと英語で質問していいですか？はい、What made you come to Japan? When I was a little boy, I always watching the animation from Japan, but I never thought I will be studying here. But finally, I become what I major in university becomes to Japanese. So I to make me speak more like a real local Japanese, I came to here. Kyo さんも中国では何を勉強してたんですか？大学の専攻は英語でした。本当ですか？じゃあ、Kyo さんにもちょっと英語で What made you come to Japan?Yes, when I was a junior in university, I watched the movie Nana. The movie was filmed in Tokyo. Tokyo is so beautiful and full of energy. So after the movie, the Tokyo is deeply rooted in my, was deeply rooted in my memory. So I began to learn Japanese. And after graduating from the university, I have come to Japan. はい、ありがとうございます。あれですね、高松さんも、青年海外協力隊だったら英語を喋れますよね。はい、多分ちょっと、How was Bangladesh?
Okay. People in Bangladesh are really, really nice. So they are very kind and cheerful and always be happy. So, and they always respect foreigners. And they especially like Japanese. They really appreciate Japanese cooperation.はい、私が東洋大学の大学院に進学しようと思った理由は、博物館学芸員として就職を希望していたからです。で、私は大学の4年間で近現代文学を専攻していたんですけれども、大学に入るまではやっぱり近現代の分野の文学にしか興味がなくて、それ以外のこう古典だったり日本語学を学ぶことにこうちょっと抵抗があったんですけれども、自分がこう知っている以外の分野にこう敷居を高く感じていたように、他の方もいろいろまだ知らない世界でこうでもこうなんとなくこう敬遠してしまっているところがあるのではないかなというふうに感じたので、今までこう自分が学んだその日本文学やこう文化に対するこう全般的な魅力をこう十分にこう伝えていける学芸員になりたいというふうに考えたことが大きな理由でした。でまたそのためには学部で学んだことを踏まえて研究の進め方をこう基礎から学んでこうどんどんこう精度を上げていきたいなと思ったのが理由です。私はもともとは中国の大学で英語の教育について勉強してきましたが、高校時代から数学が大好きなので経済を勉強し始めました。でそこでもっと経済の分野でもっと研究したり勉強したりするために大学院に進学しようと思いました。でなぜ東洋大学を選んだのは、東洋大学ではたくさん優秀な教授がいらっしゃって、教授たちから貴重なアドバイスや指導を受けるいただけることができるので、ここで選びました。と私はどうして大学院に進学するかというと、日本の経営学部に入る前に全然経営知識は勉強したことはないで、そして3年生の時にはとりあえずざっといろいろな知識を勉強して、そして4年生の時急に自分はブランド戦略とかそのマーケティングという分野が興味があって、そしてもっとこの分野に知識についてもっと深めたいと思いので、だから大学院に進学するを決意しました。もともと国際協力や開発分野で就業働きたいというふうに考えていて、そのためには修士号を持っているということは非常にアドバンテージだったという理由です。そしてなぜこの東洋大学大学院を選んだかという大きな理由は、今私の修士道教員である北脇先生との出会いが一番大きなきっかけでした。と青年海外協力隊にはいくつも職種がありまして、その職種ごとに研修があります。その研修の担当が、今の修士道教員の北脇先生で、その北脇先生からこの東洋大学大学院の JICA ボランティア入試制度を伺い、まあ、入試を決意したという経緯です。ちょうどですね、会場に北脇先生いらっしゃいますね。ちょっと前来ていただいてよろしいですか。JICA の研修制度っていうか、どんな感じであれなんですか、ね、先生制度で。もう二十数年前から JICA が送り出す青年海外協力隊研修しているんですけれども、まあ、その中で時々大学に興味を持ってくれる人がいるということで、まあ、本学も、まあ、協力隊に行きながら大学に行くという制度を作らせてもらいました。せっかくここに大学院希望している100名ぐらいの方がいらっしゃるんですけど、一言ちょっとメッセージいただいてよろしいですか。大学院は面白いところです。皆さんの夢を実現すると言っても宣伝だと思われるかもしれませんが、本当です。ぜひ受験してください。よろしくお願いします。大学院の魅力ということなんですけれども、私はやっぱり大学院は人数が少ない分、先生や学生同士の距離がぐっと近くなって、でより深い討論ができることだというふうに考えています。自分自身の一人で研究を進めていくと、どこか恣意的になってしまっている部分が出てきてしまうんですけれども、何度も討論を重ねることで、自分と専攻が同じでも全く違う研究をされている方から思いもよらない指摘をいただいたりということがありました。でそういったところで専門を問わずどんどん指摘していただいて、自分自身も相手の用意してくださったレジュメを見ながら、相手が言わんとしていることを
考えていくっていう、こうそういう訓練を学べるところだと思います。佐々木さん、やっぱり、大学院生活必ずしもバラ色ではない、辛い時もあったと思うんですけど、やっぱり辛い時ありましたか？はい、私の場合はですね、やっぱりこう自分でこういう構想で論文を書きたいなっていうふうにこう計画して調査を始めるんですけども、やはりこう調べれば調べるほど自分の意見を覆すような論文が出てきたりですとか、あとこう求める資料には見つからなかったりですとか、でまたこう相談したいと思っても、あ、これはまだ相談できる段階ではないとかって、こうどんどんこう負の連鎖に陥ってしまうことがちょっとありました。先生とか、まあ、仲間の学生で助けられたんですかね。そうですね、やはりこうなんか私だけがこうできてないんだとかって思っていたんですけども、やはりこう大学院の学生さん皆さん苦労していて、で今本当にこう活躍されているこう先輩も実はこう修士の時にはもうすごく大変な思いしたんだよとかって、そういう話を聞いて、またこう、あ、自分だけではないんだなっていうふうに、こう恥ずかしがらずにこう困っていることっていうのはやっぱりこう積極的にこう話してこう相談して、こう先輩方ですとかこう同級生とかこうそうしたことに限らず、こう周りの方の意見を伺っていくっていうことが大切なのかなと思いました。はい、大学院で得たものとしては、大学院ではいろいろな発表があって、自分で資料を調べながら自分で研究することが多いです。研究指導で先生から貴重なアドバイスや指導をいただいて進学してよかったと思います。学生としての資格を持ち研究をしないといけないです。大学院の魅力というと、最初から大学院と学部の違いから言いたいと思います。学部の時はみん なんかグループ研究みたいな感じで、なんか4人5人ぐらいで協力して自分のなんか発表テーマに決まって、そして発表します。でも大学院は自分一人でしかないので、必ず何でも自分一人でやる、情報操作、情報分析、そして自分の知識になるまで、そのシステムが面白いと思います。私が感じた大学院の魅力ですが、学部、実は私もう今年29で一度社会に出た後また大学院に来たわけで、少しストレートに来たわけではないということも含めてお話しすると、学部の時っていうのは基本的に知識をたくさん詰め込むって言ったらよくないですけど、知識をたくさん学べる場だと思うんですけど、もちろん大学院もあらゆる知識を学ぶことができるんですが、その知識を踏まえた上でどう考えるかとか、どう応用するかとか、そういうアプローチの方法だったり、そういったことを学べるっていうことは非常に大きな魅力であると感じています。あと、大学院に行くとその論理的な思考、ロジカルシンキングのそういった講義もあるんですけど、どうしてこの物事はこうなったかっていう、そういった授業を通して論文を書くときだったり発表するときも、そういう論理的な思考を用いた発表というのは非常に重要で、それは大学院に限らず今後の社会に出る上で、人と話す上で、行動する上でも非常に大きな、ものを得られたなというふうには自分で感じています。京さん、中国の失業保険のことを研究されているとき、どんな感じですかね？失業は労働市場ですごく役割があって、人々の生活に関係があります。今中国の失業率はほぼ 4% くらいです。でもこれは登録した失業者だけなので、はっきり中国の労働市場の状況をはっきり表現していないと思います。あるいはあまり意味がないと思います。だから私は日本の雇用保険制度を参考として中国の失業保険を変革したいと思っています。はい、次にユウさん、もともとは学部では経営学を学び、大学院でマーケティングを学んでるんですけど、経営学とマーケティングの違いって何か簡単に言うとどんな感じですか？経営学、やっぱり企業内部のなんかメカニズムとか人事とかそういうもので、でもマーケティングもとは顧客とのつながりですね、つまりマーケットコミュニケーションです。それは一番大きなところだと思います。今こう社会人の方であったり、こう学生さんで卒業論文に取り組まれていたりと、こう皆さんのお忙しい中にあると思うんですけれども、
こう、論文に取り組むときにそうですね、修士論文 の研究にどのようにこう展開させていくのかということを考えながら進めると、大学院での研究生活というものが計画的にこう考えられるのではないかなというふうに感じています。今不安があっても、後悔しないように頑張ってください。我去年跟你们，我去年的今天跟你们差不多，也是特别紧张。然后那个时候在那个四书学经济，然后那个时候一直在想着怎么考试啊，怎么办，非常的烦恼。但是后来我就参加了东洋大学的考试，然后你们也可以的，加油！東洋大学大学院はいろいろな分野で素晴らしい先生が揃えていますので、皆さんぜひお受験ください。そしてここの学食も美味しいです。多分皆さんも分かると思います。はい、最後はですね、本当に東洋大学院はみんな学ばれ留学生とか、まあ、一般人日本人も同じです。すごく考えています。新しい情報は全部東洋寺院にいろいろ日本語講座とか就職講座全部があります。ぜひ受験してください。私から皆さんへ一言として、私自身国際地域学研究科にいまして、他の研究科の方とあんまりそんな触れ合うことはないので、ちょっと国際地域学研究科という前提でお話しすると、基本的に院生は日本人がすごく少なくて、外国人十数カ国の外国人の方が多いです。そういった方々との授業での授業だったり、まあ、プライベートで接するということは非常に日本人だけではなく、いろんな価値観、多様な価値観に触れられるということは自分自身の成長に大きくつながります。また、国際地域学研究科というのはいろんな分野のエキスパートの先生方がいらっしゃって、そういった先生方の授業というのはとてもさまざまなエキスパートから学ぶというのは非常にそれ自身も自分自身学が深まることに知識も深まりますし、それも一つの魅力です。人生において学べる時間というのはいろいろそれぞれ人によってタイミングというのは違うかもしれません。私自身も27歳の時に初めてもう一回ちゃんと学びたいと思って勉強しようと思って大学院に入ったので、皆さんタイミングは今じゃないかもしれないんですけど、こうやってこのように今勉強できるタイミングというのは今後重要にして実際そういう時間は非常に自分自身の人生の充実にもつながると思うので、大切にしていただきたいと思います。以上です。